こんにちは。 WDW 熊本の関根静香です。私たちが立ち上げた WDW とは We Disagree with War という私たちは戦争に反対していますの意味を表す英文の頭文字から来ています。安保法案を止めたい、熊本でもデモやりたいという思いを持った全く見ず知らずの20代の4人が SNS を通じて知り合ったことをきっかけに立ち上がりました。私たちは人前に立つことがすごく苦手で、極力こういった、スピーチや発表の場から逃げてきました。今までの私だったらこのような活動は絶対に人任せにしてきました。なぜ私をここまで変えたのか、それは私の未来に本当に戦争が起こってしまうかもしれないという危機を感じたからです。私はさまざまな立場で戦争を体験してきた人の話をたくさん聞いてきました。戦争がどれだけ人を変えてしまうのかを嫌というほど聞きました。教育の与える影響力と無関心の恐ろしさを嫌というほど知りました。そして今の日本が戦前の日本によく似ているということを体験者の皆さんは共通して言うのです。私はこの声を無視することができませんでした。戦争をしたくないって当たり前の思いを利己的とかいう議員、問題発言が頻発する安倍さんとその仲間たち、平気で嘘ばかり言う自民党、そして採決される前からアメリカに約束する始末、鼻から国民をなめてるとしか思えないでしょ。愛国心なんて言葉がなくても私は日本が好きです。戦争をしない日本が好きです。大切な人がたくさんいる日本が好きです。だからこの法案絶対に止めたいんです。この活動を通して実は私たくさん泣きました。心ボキボキ折られました。政治的な呼びかけに対する友達の反応はほとんどありません。友達なくすかもとか思ったり、あまりの忙しさに発狂しそうになったりしてました。でもその分ずうずうしくなりました。もう友達に惹かれてもいいと思いました。そんなことよりも法案について知る機会がないままの方が友達にとって良くないと思いました。それに少なからず応援してくれている友達がいることも私の励みとなっています。 WDW のこの活動を通してどうなりたいかを考えたとき、私たちは安保法案を廃案にするのとイコールで若者が政治に関心を持つことが必要不可欠だと考えました。政治の主導権は、政治家じゃなく私たち国民のものです。政治家は私たちの声の代弁者だってことを思い出さなければなりません。賛成でも反対でも何か意見を持つことが大事なんだと思います。民主主義は知ることから始まります。わからないままが一番怖い。気づいたら戦争始まってたとか恐ろしすぎでしょ。安倍さんのおかげで個人的に一つだけいいことがありました。それは度胸がついたことです。声を上げることを恐れなくなりました。嫌なことには嫌だと声を上げられるようになりました。多分全国的にそういった若者増えたんじゃないでしょうか。ある意味安倍さんによって日本の民主主義は元気を取り戻したと言えるでしょう。まさにピンチはチャンスです。この機会を生かし法案反対の大きな波を起こしていきましょう。私の友達はほとんどがもう社会に出て働いています。社会に揉まれ今を生きることに精一杯、精神的に病んでいる人があまりにも多い。そんな状況だから政治に関心を向ける余裕がない国民が多いのでしょう。私たち若者が政治に無関心なのは若者だけに責任があるとは言えないと思います。ゆとりとかいう言葉で片付けられてほしくない。ですが忙しいを理由に開き直るのはこれからの未来を作る若者として無責任だと思います。そしてそれはまさに権力者の思うツボです。もういい人でいるのはやめませんか。平和な未来に安保法案は必要ありません。
はっきり意思表示していきましょう。国民なめんな。以上です。ありがとうございます。WDW とは We Disagree with War という私たちは戦争に反対していますの意味を表す英文の頭文字を取って、頭文字から来ています。もう一度お願いします。神々もうそのままはい。